選最終日の争い競争水面上第11レースを迎えました。対戦メンバーは1号艇加藤翔馬、2号艇藤森陸斗、3号艇清水亜美、4号艇新海渡る、5号艇三村岳斗、6号艇山崎哲平、以上の6選手が争います。6号艇の山崎はやや手段離れています。1号艇加藤翔馬インコースに構えていきます。ここ1着取って 5.83 相手待ち、絶好枠人気集めました1号艇加藤です。隣2コースには2号艇の藤森陸斗が構えていきます。3コースには3号艇の清水亜美、4号艇の新海渡る引っ張っていきました。4コースから第5レース5コースからまくり差してシリーズ2つ目の白星上げています。4号艇新海、5コースは5号艇の三村岳斗、5号艇の三村大きな着は避けたいところ、大外6コースは6号艇の山崎哲平です。5号艇の三村と6号艇の山崎も今日の前半戦白星上げています。枠の取りの3対3進入インから1番と番3番ダッシュ4番5番6番です。スタートしました。4号艇の新海、1号艇の加藤いいスタートです。一周マーク、1号艇の加藤が逃げる、4号艇の新海まくり出す、外から5号艇の三村バックストレッチ、1号艇加藤粘る、4号艇の新海のまくり出し、4号艇新海、1号艇の加藤先頭争い、3番手は5号艇の三村と6号艇山崎の争い、後方2号艇の藤森、3号艇清水、スタートは正常でした。一周マーク、4号艇の新海先手打つ、6号艇の山崎、1号艇加藤スタンド前、6号艇の山崎が2番手です。1号艇の加藤は3番手、統計前2番手、3番手の定価は2停身から2停身朝、2周1マークの旋回です。4号艇新海先頭、2番手内から1号艇の加藤先手を打つ、6号艇の山崎、さらに差を詰めようとしたのは2号艇始まり、バックストレッチ6号艇の山崎が2番手、1号艇加藤3番手、上位体制4番6番1番の体制です。スリット裏2番手3番手の定間2停止2停止の差、内1号艇加藤、外は6号艇の岩崎、1号艇の加藤2周にマーク、2番手先手打ちますが開いた懐、6号艇の岩崎差し返して、6号艇の岩崎が2番手3番手1号艇の加藤、レースこれから最終周回に入っていきます。大きなリードを取ってセンターは4号艇の新海です。2番手6号艇の岩崎、1号艇の加藤握っていきます。最後のバックストレッチ握って定間差を詰めにかかるのは1号艇の加藤、内は6号艇の山崎、2番手守っています。スリット裏6号艇の山崎が2番手、一定身差、外は1号艇加藤、ラストターンマークの旋回、4号艇新海先頭、6号艇の山崎、1号艇加藤、6号艇の山崎が2番手守って3番手です。1号艇加藤まもなくゴールを迎えます。先頭は4番の新海ゴリ、6番山崎、1番加藤ゴリ、5番三村、2番の藤森、ラスト3番清水ゴリ。